ですよ。じゃん。ここにね、長かったノズルつけたの。そしてこれヘッドつけたの。見てください。どう？これかっこいい。この色。ほら。そしてバッテリーもつけてね、初めて全体をこう感じてみました。すごくいい。まだ吸ってみてないんだけどさ。ここはこんな感じですよ。ヘッドがものすごく軽いの。軽いで、方向がこう自由にこう変わるっていうとこがすごいね。なんか懐かしい昔の掃除機のような仕様かな。どうですか？ぐるぐるのなんかこうブラシとかもついてないしさ、パワーでガーって吸い込むぞっていう感じがしました。